間もなくですね、試合の方を再開させていただきたいと思います。はい、まもなく試合の方を再開いたします。まもなく試合の方を再開いたします。さあ、お席の方にですね、お戻りいただきまして、まもなく試合の方を再開させていただきます。みんな疲れてないですか？僕は疲れてます。俺も試合してないけど疲れてます。喉が疲れてます。精神的に疲れてます。入ったです。俺も。はい、メインを見ないと。はい、いかないですよ。はい、無理やりテンション上げていきましょう。そうですね。今前のものです。そうですね。アドレナリンっていうね。大丈夫ですか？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 責任者がいないけど大丈夫ですか？大丈夫ですか？すげえレフェリーいいじゃん。レフェリーがいないですけど。マジで？レフェリー。はい。さあ、この間にもう一回ダブったんですかね。あ、違う。滑ったんですかね。大丈夫ですか？大丈夫ですか？あ、いますね。いますか？いますか？はい、います。遅えよ。あんたましだぞ。レフェリーするのに。そうですね。いいですか？さあ、じゃあいけますかね。そうですね。さあ、それではですね、後半の方行ってまいりましょう。決勝戦ですよ。そうですね。はい。弁当さんシャツ変えてきましたね。そうですね。おしゃれですよ。そうですね。かっこいいよ。はい。さあ、今ボディチェック終わり、ルールの確認ですね。さあ、終盤ですかね。はい、そうですね。ルール確認だったんですね。そうですね。はい。プロレス
にやってきて、これルール確認ですからね。そうですね。なかなかですね。さあ、ここは。さあ、1人ですね、マッチアップは。さあ、最初のマッチアップ。おキャプテンです。赤コーナーチームは大将。そうですね。赤コーナーチームも大将。決勝戦。はい。最終対決。さあ、ワンデートーナメントのルールが今、きました。いやー、小倉新の高崎選手、そして赤村新から力丸選手ですね。はい、お互い大将となりました。ガウラーム対日立プロレスの対抗戦ということですね。さあ、これ、しっかりとした今のこの、最初、日立プロレスの試合を見る限り、最初のファーストコンタクトってガチガチした感じだったかなと思うんですけど、先ほどの第1試合ですか。なんですけど、これはやはりしっかりと対象同士なんでね、その辺はいきなりギアを上げてきよりというよりかはじゃないんですかね。出方を伺おうという感じなんですね。第1試合も第2試合も見れてないんですけど、第1試合だって試合したじゃん。だから見れてはないんですよ。だから客観的に見た感じでどんな感じだったのかなって、そのチームと日立プロレスチームが。日立プロレスはやはり体を生かした形で、打撃。実況が止まるぐらいの雄たけびが。そうですね。ただこの辺が手につく感じは危ないのペースなのかなと思ったりしますよね。そうですね。確かに体格的に見たら日立プロレスの方が。そうですね。クルタッチですね。そうですね。タッチ中間違ってますかね。いや、大丈夫です。はい、なるほどね。青コーナーチームの余裕ですね。そうですね。これで丸め込まれてスリーパーで最高に面白いんだけどな。そうですね。そうですね。しかしここでやはりこの体格差という形でちょっと隙を見てたのか。そうですね。多分この展開でもある程度大丈夫な自信なんですよね。もう一発打ってこいと。あれですかね、石井対柴田みたいな感じですかね。見たことある。これもね。これ、顎を上げてきて、ちょっとムチみたいなショットですね。そうですね。とっても斜めに切るようなチョップというか。それ蹴られてますからですね。さあ、スパイを抱えたまま決勝戦にさあ臨んでるような形。さあ、もっとグラウンドの展開。この辺がどれぐらいできるかを見てみたいですね。はい。さあ、上になったのは雄大選手ですね。そうですね。しかし今までにもそれは分かんやってましたから。そうですね。全く経験がないというわけでは。逆にハンデがやるから。足。でもここから足行くのも展開うまいでしょ。今の展開って本当は足行きたいから雄大選手を前向きにさせたいところだったと思うんですね。そうですね。それが踏ん張られたというか。そうですね。しっかりとした形でフォールに行ったのはうまいなと思いますね。そうですね。そしてここでもっとロックアップ。なんと無理やり。そうですね。ドロック。そして飛ばしていく。さあ、腕を組めば手下がってる形ですか。フォールですか。違う。肩見れます。微妙なとこ。しかし返していって。そうですね。バック取ってしっかりとした押し引きは必要かなと思いますね。なるほど。無理にここで力使うと後でしっかりとしたジャパニーズレスリング。お互いそうですね。そうですね。足抜いて、さあ上に覆いかぶさるような形。ちょっと腕取られちゃいますね。そうですね。
狙ってますね。おっと、なんとか返していく。今のうまいですね、相手の力がちゃんと抜けたところのタイミングですからね、この辺の押し引きは、おお、急に来た。やりながらの、繰り返していく。そうですね。さあ、5分経過、5分経過。しかしながら、日立プロレスチーム、あの打撃は脅威ですね。そうですね。しかし、これは強烈な、そして分断的。さあ、ちょっと滑っちゃいます。滑っちゃいましたね。ちょっとお互い気になるのは右手を取ってるところがちょっと気になりますね。そうですね。しかしながら、その暑さは、さあ、決勝にかける。なんでしょうか。右手ってあんまり取られないんですね。そうですね。さあ、ここでもしっかりとしたですね、グラウンドの。だからこの辺の対象同士の意識は、ちょっと面白そうな展開ですね。おっと、開始行こうとしたところ、さあ、上にかぶさっているのは野崎選手。野崎選手は冷静じゃないですかね。そうですね。この勝利も今のところ余裕は伺えますね。そうですね。ちょっと下出すのはちょっと危ないと思う。やめた方がいい。噛み切っちゃうから。そうですね。勘が。そうですね。さあ、いや、この辺もでも力丸選手もグラウンドうまいんでね。この辺の押し引きですよね、やはり。あの体型でグラウンドをまずなかなかいないですよね。さあ、ここは久しぶりなタッチですね。正直なところで言うともうちょっとグラウンド見たかったかなっていう気がしますね。まあしかしながらここは若手に任せるといったところが。さあ、気にされ、やばい。その結果、レフェリーがそっちに引きつけられたんですよ。ネットロックから、厳しいところ当たりましたね。しかし、ここはボールはさせない。ここで、しっかりしたチームロックがあります。チームロックってなかなか見ないけどね。きついんじゃないかなと思います。厳しい。なんでしょう、リング上から隠し込んでるからハードやピタゴラスイッチみたいになる。そうですね。さあ、場外球です。お下がりください。お下がりください。お下がりください。会場なんか怖くないよね。壁怖いからやめてください。本当に。壁本当に薄いからやめて。そっから地盤だからね。選手壊してもいいけど、会場だから本当に壊さないでください。会場を壊してですね、原田甲賀選手という人がいますからね。現代も何人かいますからね。リアルに壊して、リアルに払ったっていう。そうですね。実例があります。さあ、試合は多少の荒れ模様を挟みつつ、いい問題はハトヤ選手、雄大選手。今日も元気なのな。しかし、返していくか、無理やり。若さで。取り正しい発言、しかしここは、返して、返すか。さあ、しかしここは、意地の張り合いという形では大変面白い展開でね。さあ、もっと来いと。エルボールの力が入る。さあ、そして、これに対してやってるなと。押し込むようなエルボー。そうですね。雄大選手はこう押し込むのがいいんですよ。ハトヤ選手はこうビンタを押すのがいいんですよ。エルボーにつけたら違いますからね。振り付けるストッピングの振り付け。さあ、ここはタッチですね。青と赤からの動き。そうですね。青コーナーチームはちょっとですね。赤コーナーチームは進めたか。僕ですね。
気がするんですけど。そうですね、風呂入れないやつです。そうですね。さあ、これから青のね、味ですからね。青をすっ飛ばして黒の顔を作りますからね。そうですね。一番昔ね。ミドルキックの精度も疲れからかダメージがちょっとあるので、しかしながら10分経過展開します。さあそしてキャッチした足をなんとか自分で逃げさせましたね。ちょっとですね、ロープに近かったですよね。しかしながらそして、スティーブ、スティーブ、これまずいですね。これ、友達選手が背中方向に返したら、そうですね、リードの中央なんですね。そう裏にスティーブ、こうすると、もう抜けられない。地味やる気のないですね。なので、この辺からちょっと友達選手、そうですね。タッチしてるか。タッチしましたね。さあリーダーが出てまいりました。ロープ際、入り際を狙って、そしてここで、これはさあ、ちょっとですね、危ない形で落ちましたから、ちょっと危険かなと思いますけどね。意識あるんですかね。大丈夫でしょうか。ここで出てくるのは、抑えると指示して。これはあの体重でやると人がうまいですね。選手の応援ですね。さあそして俵ですよね。さあ俵返しいけるか。いや一番多い日本選手あんなになるなんて素晴らしいですね。ちょっとロールが近かったが、あれですね。やはりこの6人に対してこのテクが小さいような感じがどれだけでしょうかね。ですよね。さあこのしかしまだ死んでない。腕に対してのバックトラック、アームクランバーと言っていいんでしょうか。さあこれ、さすがに関節までは鍛えられないんですかね。そうですね。さあこれ転がして今度は腕を狙ってますね。さあ腕をさあこれスマッシュ。体ごと預けていく。そして腕に絞った。打ちつけてきましたね。福田選手の腕を重点的に絞る選手ですね。さあそしてこれはですね。そうですね。これ後ろに倒れるんじゃないですか。いやこれ腕のクラッチが外ればこれ腕しかないで。さあ一発2発3発4発5発さっきやられたの返しましたよ。しっかりと返していく。さあしかしながら力丸選手も試合に分かってますからね。このチャンスを逃すことはないですよ。さあ腕のヨーロピアンエルボースマッシュエルボーですね。さあここで腕をしっかりと固めて、さあ昔橋本真也選手が今やってましたよね。やってましたね。先ほどのグリーカー。そうですね。いやもう三角ですね。ここはしかし離さないですね。しかし離さない。全員それでやらなくてももうちょっと強めになっても。そうですね。相手でフェリーがやったら最高に面白かったね。そうですね、事故です。そうですね。さあここで井上選手がさあ痛む腕を押さえつつってところですね。そうですね。さあ腕は痛いがこの自慢のパワーで持ち上げていきましょう。しかしやはりアームブリカーを狙っていくか。これは変形のやつですか。きつい。これはちょっと厳しいか。倒れていく。これ対象に対してここでさあタッチしましたね。タッチはここに雄大選手がですね、タッチですね。さあなんとか自分につなげていく。さあこの辺はですね、青コーナーチーム得意ですからね。しっかりしてますね。今度も熱が入ってくる。あんまり人が流れるとなかなか見ないですね。そうですね。まあただプロレスの半分大事ですかね。さあ
15分が経過した。さあなぜかしかしちゃんと落とした。レフトハンドライト。さあまるでスタンハンセンのようですね。さあ場外ちょっと気をつけてください。場外気をつけてください。これ飛びます。なんだ。何でしょうか。はい。これはアウトランチームの連携ですね。はい。さあダブルのブレマスター。ダブルのブレマスターが。そして、さあ、というました大将が出てまいりました。大将がこの試合を決めにかかるんでありましょうか。さあ、しかしここは押し込んでいく。しっかりと勝負を誰が勝ちか。そうですね。緑ボリューってとこですね。そしてこれは、さあこれは無理やり。すげえ。アトラクションみたい。今のどっちがすごいのか分かんなくなりましたね、一瞬。そうですね。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンで上がっても面白そうですよね。西川町ですね。はい。さあそして出てまいりました。さあ雄大選手ですね。さあ腕を取って、これバックトップですか。昔は川田選手のようなですね、垂直落下式のバックドロップみたいな形でしたね。なるほど。さあ試合が終了。青コーナーチームが赤コーナーチームを分断していく。はい。さあネットゼロ。さあ先ほど出たのがこれ。まあしかしここは若手に任せるといったところが。さあやばい。さあ試合は多少の荒れ物を挟みつつ、リング内はアメリカ選手と雄大選手。今日も元気になるな。そこで
上を取って、あ、これバックアップさ。ありがとうございます。